もうすぐ大阪。
バーがいたら笑っちゃうね。バーブ乗ったらどうしよう。バーブ乗ったらどうしよう。いないいない。もうめんどくさくない？もうお店じゃないの。ここ踏切なくなっちゃう。なくなってどうなる？なくなってね、ここを渡れるし、ここはこのままあれなのかな。電車の壁が。中に入ってください。作業スペースになってますから、こっち側は。